はい、こんにちは、ビッグボーイです。インフィニットオフェアやってきます。久々に。マルチプレイヤー公開マッチ、汗かき、ベソかきって、なんだそりゃって話だけど、これはなんかね、エイプリルフールネタらしくて、まあ今4月4日なんだけど、まあそのうち元に戻るはず。なんかすべてのプレイリストのね、モード名がね、おかしな日本語になってるんだけど。まあ結構ね、定期的にインフィニットオフェアプレイしてて、全員になんか新しい新武器が与えられたりだとかいろいろあるんだけど、今回はやっとねエピック武器一つ目のエキビこれまだ一つだよ。これエピック武器ゲットしたからね、この R3KT っていう3点バーストの武器がフルオート化したってやつだけど、これを使っていきます。でもね、残念なことにね、モダンオフェア3みたいにね、もうサプレッサーつけるのが当たり前みたいになってしまったゲームなのがすんげえ悲しいんだけどね。まあやっていこう。あれ、いない。よし、リロード。ただまあエピックであることは間違いないんだけど、それでもね、やっぱりなんだろう、弾のね、方をね、弾の残弾をね、あんまり気にする必要がないね。ローはやっぱり強いなーってね、実感するね。OK。UAV。まあ、UAV500 ポイントって高いよな、要求ポイントが。あ、いたぞ今。よし。基本的に僕の立ち回りは、インフィニットオフェアに限っては、もうね、マップの外周をずっとくるくる回りつつ、敵がいたら、ああ、やったーみたいな感じで、倒していくっていう感じで。リロード。スコーチャーは、あー、ここ。1キル。よし。で、透明化をゲット。これそんなに持続は持たないから、ファントも永久アンロックしてまでゲットしてるんだけど、今です。ん ?OK。ピピ。ファントムはこれが強いんだよ。警告してくれる。待って待って、弾がねえ、弾がねえんだ。弾がねえんだ。あ、でも、ウォーデンは呼べた。オッケー。だって、エイムがすげえ荒ぶってる。リロード。待って、見なかったか。あー。え、ウォーデン頑張れ。おい、ちょっと待って待って待って。待って待って待って、まあ、リスポーンしたばっかりで。わざわざ目の前に現れてしまった。オッケー、リロード。このね、ファントム特有のね、ビビって音で敵が付近にいることを知らせてくれるこの特殊機能はね、立ち止まってる時、まあ、最小限の行動にとどめてる時がね、一番反応しやすいらしい。まあ、敵はボーデンを落とす気はあんまりないようだけど、戻っちゃう。OK。パーソナルレーダーがあれば今も怖くない。まあ、角とかもね、危ねえ。角とかもね、リマスター版に、ああ、モダンオフェアリマスターにこういうパーソナルレーダーとかがあったらね、非常にありがたいんだけどね。ちょっと違うゲームになっちゃうもんな。待って、かぶんないで仲間。ああ、ダメだ。
なかなかいい勝負っていうか だいぶ稼いだな、点。オッケー。まだいる、オッケー。うん。ああ、横からも来る。R3KT、こんな威力低かったっけな。下がったのかな。ああ、そうですね。で、敵近いよ、敵近い。あ、犬か。よし。すげえ、遠目。どんどん充電されてくれ。あ、あ、戻ったのか。よし、 UAV。 敵が次から次へと。とりあえず勝ってる。あ、スコーチャー、違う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 。ああ、撃たないと、撃たないと。撃って撃って撃って。あ、やられた。どうしてあそこでスコーチャー出しちゃうし。はい、よし。結構足首にくるな。あ、降りてきた。危ない危ない危ない。オッケー。もう一人いたな。あー、セオンだ。 UAV ゲギリチョン勝ってるって感じだな。止め。よし、オッケー。あー、いたか。あ、やばいやばい、負ける。仲間もっと頑張れ。やめて。よし、オッケー。チーデスで41人も倒すこともあんまりないけどな。やられた。やばいやばいやばい。 こんな緊迫したチーデスもあんまりないぞ。おおおお、よし、やばい。あー、負けた。43キロか。まあ、ともかくね、これがね、まあ、エピック武器の果たして強さか。なんか追加されてるキセオンっていう武器がね、気になるんで、じゃあ次回はそのキセオンっていう AR を、キセオンで言い方いいのかな、使ってみたいと思います。それじゃあ今回こんなところで。はい、ご視聴ありがとうございました。